やっぱマルシルはすごく食べるシーンも特徴的というか、そこはすごく大切に演じたいなと思っていて、自分の気持ちを言っているようで実はやっぱりちゃんと言ってなかったのがチルチャックかなって思うので、魔物を食魔物に対して思うライオスと、いわゆる主人公的なリーダー的なかっこよさは出しすぎてほしくない。自分が料理する時と全く同じ気持ちでやれてるのが不思議でしょうがないです。アフレコの前に実は宮島監督と音響監督の吉田さんとお会いしてお話しする機会がありまして、仲間ではあるけども他の仲間たちとはあまり心の距離感が近すぎないっていうのと、自分が好きな興味のある魔物食というものに相対した時にどれだけこうその好きをあふれさせられるかっていうのをいろいろ考えながら、やっぱ主役で、ヒーロー前として見せたい部分もありつつ、彼特有の魔物好きっていう部分がこう怪しさもあり、ここがどこがそのライオスとしての落としどころだろうというか、本当に俺についてくる意志があるんだな、どんなことがあろうと。迷宮内には魔物があふれている、つまり生態系が存在しているということだ。迷いながら悩みながら、今僕はこう思ったこう考えましたっていうのを一個一個提示していくっていう作業が難しくもあり、やりがいがある楽しいところっていうところですね。マルシル演じる上で心がけてることなんですけど、もうとにかく素直に反応する、素直に食べたくないものは食べたくないし、嫌なものは嫌だっていうふうに言うこと、彼女が食べて出す感想ってものが本当に素直な感想で、それが全てなような感じがするので、じゃあこの美味しさも戦略なのかな。なるほどな。戦士とかの最初の頃とか、結構笑いがずっと絶えなくて困りましたよね。戦士で面白くさせるつもりは特になかったんですけど、最初みんなそうですよね、はい、これ声で読むとこんな面白いセリフだったんだなっての結構何個もあって、でも中さんのお芝居が結構その練り込まれた、なんだろう、ボケようとしてボケてないんですけど、それが非常に面白く聞こえるというところを狙っていただいているんで。口当たりが悪いので真珠ムカデからは足を取り除き串に通して焼く。人と人の距離感よりも、選手と食材とか相手役と絡む時に距離が詰まっていく方が面白いのか、変わらずの方がこの話は面白いのかっていう、最初挨拶に皆さんの前でキャストの皆さんの前で挨拶する時に、なんか最初なんでまだ仲良くしないでみたいなことは言ったかなっていう、その冒険を経てお互いを知っていくっていう、その漫画でもあったコンセプトは、そのアニメでもそのあんまりその芝居感的に慣れ合った感じ、なんかもう何年もいて通過の中とかそういうところは見せないようにしてくれみたいな話は最初にしたかなっていうのがありましたね。俺が最も嫌いなのは仕事を他人に邪魔されることだ。一番最初にマルシルに多分話しかけるっていう時とかに、結構寄り添って結構心配して声をかけるっていう風にやったら、やっぱりそこまで寄り添わなくていいっていうのがすごいハッとしたのを覚えてます。ファリンを救出しに行くぞっていうピンチを乗り越えていく中で、きっと彼らの距離感というのは縮んでいったと思うんですね。それになんだかこのフォーム、ちょっと動く鎧に似てない？そうかな。あの錆び臭さとは少し違うだろう。よりキャラクター、漫画のキャラクターの役割みたいな感じで、声優さんたちもそれに合わせた関係に近づいてきてるのかなとは思いますね。その生地に具を乗せ、竜の皮に軽く粉を振ったら竜の体内に入れる。尻尾の先を落として、うわあ、もったいない。皮を剥きスープに。話数が行くにつれて自分でも感じたんですけど、戦士自身の内面をパッと見せてもいいな、そうやっていいんだなっ
でそろそろなってもいいんだなっていうふうに変わってきてるなとは思いましたね。でそういうふうにもやりましたし、調味料などの一部食材もあとわずかでな、ファリンにはちゃんとうまいものを食わせてやりたい。最初からもちろんパーティーは大事にしているんだけど、やっぱりちょっとうまく踏み込めないというか、距離を取ってるところからよりその距離の縮め方っていうのがなんか如実に出てくるのかなって。蘇生に失敗する原因のほとんどは魂が離れてしまったか、肉体の修復が不完全なせい。じゃあどうすれば。今なら新鮮な血肉はそこに山ほどある。ちょっと待て、お前が蘇生する気か、竜の肉で。蘇生術は専門じゃないんだろ。そのキャラクターが何の目的を持って生きてるのかっていうことに重きを置きながら、すごくシンプルに考えて、で皆さんが出してきたものに私もそれに乗っかったりとか、極力なるべく自然体でいられるようにっていうのは考えてます。